はするな。しかし、いいから引け。突撃！帝国軍。お主ら飛行部隊はお任せを。かの者を守りたまえ。かの者を守りたまえ。かの者を守りたまえ。かの者の剣となる。かの者を守りたまえ。癒しの力よ。なかなかやるわね。しようじゃないか。
力さえあれば。私のまた強くなったぞ。
俺に剣を向けるって